この土蔵は資料館用として作ったものでありまして、そのあちらのドアラ吹きの方がですね、あの明治の当店に好まれた自分を再現したものでありまして、こちらの土蔵は資料館用のものですね。一回東京の方からも中日大使の経営者もお見えになりました。一回は宮崎、兄弟はこの宮崎八郎、それから上蔵、それから長男ですね、向谷蔵、当店と、これは上蔵さんの字ですね。達筆です。なんていうかちょっと読めませんけどね。この左の当店の字はですね、あのおそらく晩年に書いてると思います。いろいろ世の無常をね、なんかいろいろ切々と書いてあります。こんだけあの何屋節でもね、こんだけ巡業してもらってるんです。でこの何屋節語りになったときに、あのその自分の反省を書いた33年の夢という本を書いております。これは自分の反省でしょ、それが孫文との出会い、孫文がどういうことをしてた、革命活動してたかということをね、ずらずらと書いてあるんです。でこれがね、中国で翻訳して、中国語に翻訳して中国語で出版されたんですよ。これがその革命の大きなエポックになるわけでございます。それ以降は2階に展示してございます。よろしいでしょうか。
田康夫さんの総理大臣、お父さんも総理大臣ですよね、福田武雄さんが総理大臣の時に日中平和友好条約というのが締結されたので、まあ、そういうこともあってですね、福田康夫さんも案外中国とは関係が深いです。もう一つちょっと話がずれますけども、ドラえもんという漫画がありますでしょ。ドラえもんも中国でも、ね、見られてるんですよ。中国語に翻訳して、ドラえもんにのび太くんとおります、ね、あのび太くんは中国語で書くとこうなんです、はい、だからこの人が総理大臣になった時はですね、向こうではですね、もうのび太が総理大臣になったとかしてね、だいぶ賑わったそうですよ。さあ、そしてね、さっき本を書いた、33年目の絵が翻訳されました、ね、ここが一番そのね、革命に貢献した一番メインなところで、日本の広さは38万平方公里、中国の広さは960万平方公里、日本の25万平方公里、だから、その革命勢力もおのおのこうあったんですけども、それぞれほら遠いでしょ、連携ができるわけですよ。でそれぞれでやって、で政府に強いですから、それでやられるんですよ。それでやられて、そして日本に上陸してくる。でその時にそうすると、そのまま東京の方向に向かってますから、東京ではどんな人やるか尋ねてくるわけです。そうするとこういう思いだった人以外にもたくさんの人と東京の知り合いになるわけです。で、お世話してね、知り合いになって、そして東京が孫文を皆に紹介して、そしてこの革命の大きな中国同盟会というね、革命勢力ができたわけです。で、これのこの会報ですね、会の、その、まあ、新聞のようなものですね、その民報というんですけど、これをこれの発行事務所は当店の東京の家なんです、はい、こういうふうなことで、まあ、辛亥革命で言えば、まあ、孫文がナンバーワン、この高校という人がナンバーツーになるわけです。ジャッキー・チェンの映画でね、1911という映画がございました。ご覧になってください。それジャッキー・チェンがこの役をしているんです、はい。そしてこの人ね、実は西郷さんをね、非常に尊敬しとったんです。西郷隆盛がね、だから日本に亡命して、日本におるときね、わざわざ鹿児島まで行って、西郷さんの墓参りをしておりました。鹿児島、ほら西郷さんの墓、南州墓地ね、あります。あそこにはですね、この高校墓参りの日地で、ここ日が立っております。当店がその一番、とにかく一番そのこの中で貢献したね、のはこの発足によるそのみんなをこう全部合わせた扇の要になります。ここに女の人がいますけども、この人がその草枕の男子なんです、はい、最初はね、行って戻って行って戻って行って戻ってですよね。でその後はやっぱり当店とのやっぱり義兄弟の あのほら義理のね兄弟になりますから、だからこんな仮定してこの民法のね、手伝いをしております。さあ、革命活動勢力はできましたが、なかなかうまくはいきません。実はね、いろいろまた紆余曲折もございますが、最終的に1911年にこれ革命が起こりました。そこは魯迅の写真もございますけども、魯迅もこの人もちょうど同じ頃日本に来ております、はい、で革命がここで1911年10月10日に武漢というところでね、武将法という革命が起こりますけども、まあこれはですね、ちょっと日本の明治維新とは違って、中国は革命軍の方がまだ力が弱かったんですよね。だから政府軍がまたそれを潰しにかかるんです。でもその時に政府軍の、まあ、その艦隊を率いてきた遠征外っていうね、人が寝返ったんですよね、革命軍に。寝返ったから、まあ、革命が成功したいということになります。寝返ったにはその理由があって、革命軍に寝返って、そして自分がその革命軍の大統領になるというね、そういう腹積もりで、寝返ってきたんです。孫文はその時には外国にいました、ヨーロッパに。結局革命にはお金がいりますから、貧作にね、回ったわけです。でこれ帰ってきたときに、この香港でね、みんなが孫文を迎えたときの写真、当店すぐ分かります、はい、
残念なことにね、その1911という映画もですね、このソムがこの香港に帰ってきた時のシーンがあるんです。でもね、日本人は全部外されてました、はい、やっぱ政府と政府のね関係が今こうです。残念なことです。で、まあ、革命はそこでね一応成功しますけども、まあ、その後は実はぐちゃぐちゃの状態になります。その後でまた日本がまたそれにね侵略で入り込んできたりとかなんとかして、その後はほら共産党と国民党とね喧嘩したりとかいろいろありましたので、まあ実はその後は失意のうちになくなっています。ここは2階にこの写真はもうどこにでもやっぱり一番出回っているのがこの写真です、ね、ここにあるのはですね、これ毛沢東です、はい、毛沢東との関わりがありまして、このナンバー2のこの高校というと、その映画でジャッキー・チェンが演じて、人は湖南省の出身で、毛沢東も湖南省なんです。でこの人が割と早く亡くなっちゃうんですよ、この高校で。そう、当店が葬式に行くわけですよね。葬式に行ったその時、毛沢東がね、そこの師範学校の学生だったんです。で当店を訪ねてきてね、講演をお願いして、当店はそれを講演してる、はい、大まかな内容は今のでとりあえず、ここはちょっと経路が違う内容でございます。ここは柳原白蓮さんといって、炭鉱王、新津田の炭鉱王にね、嫁いで、その後離縁状を書いた人なんですけども、実は宮崎とつながりがございまして、白蓮が離縁状を書いた時のね、山本を書いた時のその白蓮の恋愛相手というのが、高野の息子さんだったんです、はい、飯塚の伊藤伝右衛門邸にね、嫁に来て、で、まあ、籠の鳥状態でしたよね。で、自分は文筆業を始めました。